こんにちは、みです。今回は最高裁が格差は違法、非正規教員の待遇も良くなるかもというテーマでお話をしようと思います。ですね、まあ今日はですね、10月の16日なんですけども、まあ結構ね、まあいろんな新聞とかね、まあ、メディアとかでもね、まあ出ていると思うんですけどもね、まあなんか最高裁がですね、まあ格差は違法ということですね、まあ非正規のね、労働者とかね、まあ従業員のね、手当とかね、休暇をね、認めるっていうね、まあこういったね、まあ裁判のね、まあ結論を、まあ最高裁っていうね、まあ一番まあ上のね、まあ裁判所の人がね、まあ決断をしたというね、まあ、こういったニュースが出ました。まあ、ちょっとね、まあ、これね、まあ、中日新聞の方の、まあ、概要をね、しまして読み上げていきますね。日本郵便、東京の契約社員らが、正社員と同様の各種手当や休暇を与えるよう求めた3件の訴訟の上告審判決で、最高裁第一、ちょっと難しいですね。は15日、扶養手当や有給の病気休暇などに関して、不合理な格差で違法だとして、契約社員にも認める判断をした。で、個別企業についての判決だが、同じような趣旨の手当を設ける職場への影響を大きく、非正規労働者の待遇改善につながる可能性があるということですね。まあ、ちょっとね、まあ、ちょっと難しかった。ちょっと飛ばしたんですけども、まあ、要するにですね、まあ、結局は今、正社員とかね、まあ、正規公務員とか、まあ、正規教員に対して、まあ、非正規の社員とかね、まあ、契約社員とか、あと非正規公務員とか、常勤講師とかね、まあ、結構いろんなね、まあ、格差というかね、まあ、いろいろまあ、給料面とかね、あとまあ、福利厚生面とかね、まあ、あと退職金とかボーナスとかね、まあ、休暇とか、有給とかについてね、まあ、結構そういったいろんなね、まあ、差があるんですよね。まあ、それこそ、ま、僕自身で言うと、まあ、今いる非正規の教員ですね。としてですね、まあ、4年間勤めたんですけどもね。まあ、やっぱりま、当然ね、まあ、学級担任もってですね、まあ、もちろん子供とか保護者に対しても、ま、学校先生、まあ、先生って言われたりもしてね。もちろん、ま、学校の行事もね、準備をしたりとかもして、もちろん部活動を持ったりとかもしてね、本当にま、正規の先生とね、同じような仕事をしてね、同じような責任を持ってね、まあ、やってるわけなんですね。まあ、とはいえ、結局ですね、非正規の教員ね、というね、まあ、そういった理由だけでですね、結構ボーナスだったり退職金だったりね、まあ、福利厚生の面でもね、結構差があるっていうね、まあ、そういった面がね、まあ、教育業界、まあ、学校現場でもあるということなんですね。まあ、今回、まあ、学校現場のね、まあ、ニュースではないのでですね、まあ、今すぐにですね、まあ、こういったね、非正規の教員だったり、まあ、常勤講師の、ね、先生の待遇がね、まあ、上がるかっていうとね、まあ、すぐにね、まあ、今日は明日にもすぐ上がるっていうわけじゃないんですけどもね、まあ、結構まあこのまあ判決はですね、まあ、もちろんやっぱりね、まあ、その教員とかね、まあ、公務員のね、まあ、ところでもね、やっぱりまあ大きなね、まあ、影響を与えるのかなというふうに思いましたね。まあ、今回紹介をしました。でまあ、今回ですね、まあ、まあ、こういったね、まあ、今回日本郵便の話なんですけども、じゃあ実際ですね、まあ、その正規のね、まあ、教諭と、まあ、常勤講師ですね、まあ、非正規の教員のでね、じゃあ、まあ、どんだけの差があるんだろうっていうことについてね、まあ、僕自身の体験のもとにね、まあ、紹介をしていきたいというふうに思います。でまあ、僕自身はですね、まあ、教員経験4年間ありまして、まあ、常勤講師ですね、まあ、いずれも常勤講師、いわゆる非正規の教員として、4年間ね、勤務をしました。まあ、現在はですね、まあ、教員退職をしまして、ね、民間の結構、まあ、休日とか、放課後の子供たちとね、まあ、関わるようなね、児童福祉関係の仕事についています、という立場でお話をしていこうと思います。で、早速なんですけどね、まあ、非正規教員とね、まあ、正規教員ね、まあ、どんな違いがあるかってことなんですけども、まあ、いわゆるね、まあ、非正規教員、まずね、まあ、同じ仕事量ですよってことだけね、まあ、もちろんね、さっきも言ったんですけどね、まず担任持ちますよね。学級担任持ちます。部活動もね、まあ、主顧問になったりもしますし、あとまあ運動会とかね、学習発表会とかね、まあ、あと合唱コンクールとかね、まあ、いろんなものね、まあ、こういった行事とかもね、もちろんね、もう他の先生と同じように、まあ、受け持ちますし、まあ、なんならね、指導の責任者として、まあ、やる場合もあったりとかもしますので、まあ、本当に普通のね、まあ、いわゆる、まあ、正規の公務員と同じようなね、仕事をこなしています。で、あと公務文書を当時ありますと、まあ、公務文書っていうのは、まあ、学校全体の業務ですね。まあ、例えば、まあ、部品の管理とか、ね、まあ、学校の、なんか、教材の管理とか、あと学校の、ま、会計担当とかね、いろいろね、まあ、公文書ってがあるんですけども、まあ、これがですね、まあ、もちろん他の先生と同じように、ま、振り分けられるということですね。で、あと、ま、4つ目ですね。あと、ま、地方公務員法がね、まあ、一応適用されるんですよね。ま、非正規のね、教員とか非正規の公務員、もうですね、結局、ま、公務員には変わりないので、まあ、その任期中ですね、契約中に関しては、ま、公務員法、地方公務員法とかが、ま、適用されますと。なんで、ま、当然ね、なんだ、ま、副業が禁止というか、ま、副業禁止じゃないんですけども、ま、営利目的の活動とかですね、あと、ま、任命権者ですね、なんで、教育委員会とか、ま、学校の校長先生とかにね、ま、許可を得ないとね、ま、営利的な活動できませんよということだったりとかね、まあ、そういったね、まあ、いわゆる、ま、地方公務員法の、まあ、まあ、概要されると。なんで、まあ、もちろん信用失行為もダメですし、
まあ、守秘義務守りましょうとかね、まあ、こういった法律とかね、まあ、こういったのも、ね、適用されるので、もちろんね、真面目にやってればね、もちろんそんな引っかからないんですけども、まあ、他のね、まあ、公務員と同じようにね、ちゃんとまあ、責任を持って、まあ、地方公務員の方でね、まあ、法の下で行動しましょうっていう、まあ、こういったもちろんね、まあ、堅苦しい制約に基にも、ね、働いているんですね。で、まあ、こんな中でですね、まあ、じゃ何が違うのかってことなんですけども、まあ、一応ですね、まあ、非正規教員と、まあ、正規教員の違いということで、まあ、一つで今回紹介をしました。まずね、まあ、こちらにあるんですけど、まあ、一つ目がですね、まあ、1年先の雇用が不透明ということです。で、二つ目が退職金が激安です。で、三つ目がボーナスが少ない。四つ目が産休育休病休が事実上取れないということですね。五つ目が社会保険料が割高というね、まあ、この5つですね。まあ、細かく言えばね、まだまだあるとは思うんですけども、一応ね、まあ、この5つね、僕自身が4年間ね、実際に、まあ、常勤講師、まあ、非正規教員として、まあ、その経験からね、まあ、この5つが大きなね、結構ことかなというふうに思ったので、まあ、これについて紹介をしていきたいというふうに思います。じゃまず早速一つ目ですね。まあ、1年先の雇用が不透明ということで、当然ですね、まあ、その教諭っていうのはですね、いわゆる定年ですね、まあ、60歳、65歳くらいまでね、契約されるというか、まあ、それまでに、まあ、ある程度ね、仕事は保障されているわけなんですね。で、もちろん、その定年退職したら退職金ちゃんともらえるんでね、まあ、こういった保障があるわけなんですね。まあ、この一方でですね、まあ、その非正規教員ね、まあ、いわゆる、まあ、常勤講師の先生っていうのはね、まあ、1年未満なんですね。まあ、長くて1年っていう契約なので、結局、まあ、その、まあ、今ね、今年度ね、採用がありました。今年度担任も出ました。じゃ来年度ね、まあ、その学校でね、また先生できるのかっていうと分かんないですし、まあ、そもそもですね、まあ、その、まあ、学校の先生自体ができるのかどうかっていうのもですね、まあ、結局決まってない、事実上決まってないわけなんですね。まあ、なんならまあ、クビになる。来年度からお話が来ないね。まあ、こういった場合もあるわけなんで、まあ、結局、次の学校が決まるまでね、まあ、ヒヤヒヤしてるんですね。まあ、2月、3月ね、どうなんだろうなっていうふうにね、まあ、そういったヒヤヒヤでしたね。まあ、不安もありますよということです。まあ、要はね、まあ、安定はしてないということですね。で、まあ、場合によってはですね、まあ、それこそ都道府県とかね、地区とかをね、まあ、またいでですね、講師登録をね、再登録しないと、結局まあね、まあ、採用がないと、枠がないってこともあるので、まあ、そういった風だね、まあ、常に就活するみたいな、常に転職活動するみたいな、まあ、こういったね、まあ、状況でもあるんですね。で、まあ、あともちろんですね、まあ、その正規のね、教員を目指すのであればね、まあ、教員選手が勉強もするのでですね、まあ、通常業務をやりつつね、まあ、その通常業務に加えて、まあ、採用試験の勉強もするというね、まあ、なんで、まあ、働きながら受験生もやるというね、まあ、こういったことになっていますね。はい。でですね、まあ、二つ目に行くんですけども、退職金が激安ということですね。まあ、結局まあ、講師の人、まあ今ね、正規の教員のね、まあ今現在のまあ、定年退職者ですね、2020年、2019年度の、まあこの現在の、まあ、退職金で言うと、まあ、2000万円近くね、まあ、もらえてるんですね。まあこれ多分まあ、調べてみたらわかると思うんですけど、2000万円ほどね、まあ、もらえますと。まあで、これ一方でですね、じゃあ、常勤講師の人の、まあ、1年分の退職金いくらかっていうと、まあ約10万円なんですね。まあ、この約10万円ってことで、例えば20ね、3歳からね、まあ、60歳まで、まあね、まあ40年弱ありますよね。仮に40年間働いたとしましょうね、常勤講師として。そうした場合ですね、毎年の退職金10万円だと。そうだ、40年間ね、まあ、常勤講師として働き続けた場合は、40万かける40年で400万円なんですね。まあ、この一方でですね、まあ、そのちゃんと公務員として、正規の公務員として、まあ、正規教員としてね、働いた場合っていうのはね、まあ、40年間働いて2000万円もらえるっていうね、まあ、これが現在のまあ格差というかね、大きな差ですよね。なので、差額がですね、まあ、2000万円引く400万円で、まあ、1600万円ほどね、まあ、差が出ますよという、40年間っていうことでですね、まあ、なかなかの差じゃないですか、これもね。まあ、これがまず退職金のまあ差ですよってことですね。はい。で、まだまだあるんですね。まあ、3つ目、ボーナスが少ないってことで、まあ、これはね、あんまりね、なんていうの、まあ、1年、2年ね、やっただけだとね、まあ、そこまで差は少ないんですけども、まあ、結構、常勤講師の人っていうのはですね、まあ、空白の1日っていうのがあるんですね。まあ、1日じゃないとこもあるんですけども、まあ、基本的に僕の自治体はですね、まあ、僕は2つのね、ちょっとまあ都道府県で、まあ、採用されたんですけども、まあ、2つともですね、まあ、3月の31日っていうのは空白の1日でですね、契約が、ね、まあ、ないということで、まあ、一旦契約一日だけ切れるんですよね。だから一日だけフリーターみたいなね、そういった時期があるんですけども、まあ、この空白の一日によってですね、まあ、6月と12月のボーナスが満額もらえないんですね。で、まあ、目安としてなんですけども、6月はですね、まあ、その正規の教員、まあ、ずっとね、まあ、空白の一日なくずっとね、契約されているね、まあ、教員に比べると 80% しかもらえないと。で、12月に関しても、まあ、その空白の一日があることによって、まあ、95% しかもらえないということですね。まあ、なんで、だいぶね、これだけね、まあ、差が出ますよっていうことがですね、教員と講師の差でいうことですね。
はい。で、さらにありますね。はい、4つ目。産休育休病休が事実上取れないってことなんですけども、これもですね、まあ僕自身の経験じゃないのでですね、まあこれはあくまでね、まあこういう、まあことされましたよっていう実体験を僕が聞いたってことなんですけどもね、まあ実際によってはですね、なんか、まあ1年間の契約であっても、まあ9月30、まあ4月1日から9月30までで一旦、全業契約して、まあ、10月1日から3月30日までの契約っていうんですね。まあ、一旦契約切れるっていうふうにね、まあ、そういった、なんていうんだろう。まあ、契約をしているね、まあ、教育委員会とか自治体もあると思うんですね。で、まあ、この方のね、まあ、言うとですね、まあ、9月30日で、まあ、一旦契約が切れようとなっていて、まあ、その時にですね、まあ、9月30日の段階で、まあ、入院とかね、病休になった場合は、教育委員会からね、まあ、契約終了の報告が ありましたとね、まあ、こういったね、まあ、実際のね、体験談もありますということですね。で、まあ、もちろんですね、まあ、まあ、病休とかね、まあ、なんだろう、まあ、入院とかっていうのが、もちろんね、3月のね、まあ、まあ、20日くらいからね、まあ、結構4月にまたがってとかあった場合も、当然ですね、まあ、まあ、契約が、まあ、3月の30で切れるわけなので、もちろんそういった意味でもですね、まあ、ずっとですね、まあ、まあ、定年までね、まあ、働き続けられるね、公務員とは違ってですね、やっぱりそういうね、まあ、ちゃんとした、まあ、ね、まあ、病休とか、まあ、産休給付が取れないっていうのはね、あるんじゃないかなと思いますね。やっぱりまあ、任期が1年なのでね、まあ、もちろん何て言うんだろう、まあ、2年、3年ね、まあ、産休給付取ってますって、まあ、こういった先生もいると思うんですけど、当然これはですね、まあ、常勤講師だと、まあ、1年契約なのでね、まあ、2年、3年とね、まあ、病休を取るっていうのはね、まあ、できないですよね。ってことなんですよね。なんで、まあ、これもね、まあ、結構差があるなということですね。はい。で、最後、5つ目ですね。まあ、社会保険料が割高ってことで、まあ、ちょっとこれはね、また難しいとか、難易度高いんですけども、まあ、社会保険料ってね、まあ、健康保険ですね。いわゆる公的医療保険っていうものはですね、4種類あるんですね。で、まあ、よく、まあ、フリーランスの方とかね、あと、まあ、個人事業主の人が入っているのっていうのは、国民健康保険ってものですね。で、あとはですね、まあ、中小企業のね、とか、まあ、多くの民間企業が入っているものが、協会健保っていう医療保険になります。で、まあ、大企業とかね、まあ、大きな企業、大きな会社が、まあ、ね、入ってるものっていうのはね、まあ、組合健保っていうものになります。でですね、まあ、公務員とか教員が入ってるものっていうのは、共済組合っていうね、まあ、こういったね、まあ、4種類のね、まあ、医療保険、ね、公的な医療保険の制度があるんですね。で、まあ、これでですね、まあ、常勤講師の場合はですね、まあ、この2つ目の、協会健保の、まあ、保険になりますと。で、この保険料がですね、給料の、まあ、10%。が、まあ、保険料として、まあ、支払いがね、かかるということなんですね。まあ、この一方で、まあ、共済組合ね、まあ、教員、正規教員とか公務員が入っているものっていうのはね、まあ、共済組合というもので、まあ、これは給料ね、8.2% が、まあ、保険料として支払いますよということなんですね。で、まあ、これは、まあ、10%、8.2%。まあ、じゃあ、どれだけ違うのかっていうとですね、じゃあ、年収400万円の場合ね、まあ、どれだけ負担額違うのかっていうとですね、まあ、こういうふうですね。まあ、協会健保の場合は負担額20万円と。ということですね。で、その一方で、共済組合に関しては、まあ、年間ね、まあ、16.4万円ということでですね。まあ、やっぱりね、まあ、1年間でも、まあね、4万円、5万円くらい違うということでですね。でも、まあ、これがまあ、もちろんね、40年間続くのであればね、1年間で、まあ、5万違うとすればですね、まあ、5万かける40年。なので、まあ、200万円くらい差が出ますよね。ってことで、まあ、これもだいぶやっぱりね、1年間でね、まあ、5万円差があるっていうのは、まあ、結構なね、差があるな、というふうに感じていますね。はい。ということで、まあね、今ね、すごくだいぶね、まあ、5つね、紹介をしたんですけども、いかがだったでしょうか。で、まあね、まあ、こういったふうにですね、まあ、現在ですね、2020年の、まあ、10月16日現在ではですね、まあ、こういった差があるんですけどもですね、まあ、2020年から、まあ、同一労働、同一賃金って言ってですね、まあ、同じ労働をするね、まあ、人に対しては、まあ、同じような賃金、まあ、同一の賃金を、まあ、ちゃんと支給しましょうっていうね、まあ、こういったね、まあ、法律がちゃんとね、まあ、施行されている。っていうこともありますし、まあ、今回紹介したね、まあ、最高裁の判決でもですね、やっぱりこういうね、まあ、格差っていうのは良くないよねっていうね、まあ、こういった動きになっているので、まあね、まあ、こういった格差とかね、まあ、こういった差っていうのはね、まあ、少しずつですね、まあ、まあ、同じようになっていくんじゃないかなっていうふうには思っています。で、まあね、やっぱり、高所代表ね、まあ、良くなるんじゃないかなと思います。僕自身はね、まあ、そういうふうに期待をしていますということですね。はい。なんで、まあね、今回この辺で終わりますけどね。まあ今回のね、話をまとめていきますね。まあ今回はですね、まあ非正規のね、教員と、まあ、正規の教員の、まあ差ね、どんな、ってね、差があるんだろうっていうね、まあそういったお話をしました。で、まあ5つですね、違い紹介しました。まず1つ目が1年先の雇用が不透明ですよ、と。
で、二つ目が、退職金が激安ですよという話。で、三つ目がですね、ボーナスが少ないよという話。四つ目が、産休育休病気が事実上取れないよという話です。で、五つ目が、社会保険料が割高というね、まあ、こういった趣旨の話をしました。まあ、ぜひね、まあ、これらのね、まあ、ことでですね、まあ、まあ、頭の形に置いてですね、まあ、同一労働同一賃金ね、まあ、自分自身がもし講師であればね、あ、講師と正規業にね、まあ、こんだけ違うんだなということでですね、まあ、そういった違いをね、まあ、把握をしながらね、まあ、対策をしたりとかね、あと自分自身じゃあね、まあ、正規業に目指した方がいいのかな、どうなのかなってこともね、あとまあ、自分の転職とかね、まあ、その自分のキャリアとか、自分の進路変更とかね、まあ、そういったこともね、まあ、参考にしながらね、まあ、これからね、まあ、生活をしていただけたらなというふうに思います。はい、じゃそんな感じでですね、今回の動画はこれで終わるんですけども、まあ、このチャンネルでですね、まあ、今日みたいなですね、まあ、いわゆるニュースですね、まあ、ニュースとか、まあ、教育的なトレンドとか、まあ、こういったものをね、元教員という立場で扱ったりします。またですね、まあ、学校現場ってどうしてもまあね、労働環境ブラックだったりね、まあ、結構残業が多かったりするじゃないですか。まあ、こういった中でですね、僕自身の、まあ、結構ね、定時で帰れるような時短術っていうね、いろいろ編み出したので、まあ、こういったですね、まあ、定時で帰れるような時短術でも発信をしていきます。またですね、まあ、僕自身は教員退職して今民間の方で働いています。まあ、こういったふうにですね、まあ、教員退職した後の、まあ、生き方とか働き方についても発信をしていきますので、まあ、こういった動画にあったまったらグッドボタンやチャンネル登録もよろしくお願いします。それでは今回の動画はこれで終わります。最後までご清聴ありがとうございました。